佐賀県佐賀郡の位置佐賀郡は佐賀県にあった郡。明治初期に成立した佐賀市及び佐賀県の名は所属していた郡及び県庁所在地である佐賀郡から取られている。1878年に行政区画として発足した当時の郡域は佐賀市の大部分にあたる。文献における書出は非全国風土器で佐賀郡と表記された。一方、日本芸域では 非全国佐賀郡とあるように、古代から江戸時代まで、スケヨシミ、佐賀両方の表記があった。1870年、佐賀藩の通達で佐賀に統一された。伝説上の古事として、非全国風土器は、スケ郡の名の由緒を一家のように記している。昔もくすの記事一株生をこの村。三木江秀隆慶陽藩も、朝日の影平気島郡河野川山。 暮れ日の影平洋府軍総横山なり。日本穂高巡行の時、ご覧、楠木のきる坂へ、直曰くこの国海位境国、元曰く坂軍、あと海溝差、下軍。非善国風時、佐賀軍より一部抜粋、佐賀市,市、第一関古代、東軍のある村には、楠木の大木が生い茂り、朝日の影は、岸間軍かばの川山、夕日の影は、 洋服軍曹横山にまで届いたという。当地を巡行した日本穂高は、楠木のの生エシ様を見て、この国は、栄の国と呼ぶがよかろうと述べ、そこから、栄軍と呼ばれるようになり、後に、栄の字が透けしみに転じたとする。また、続けて、もう一つの由緒も記している。一雲、軍西有川、明名曰く、坂川、年魚有の、 その源で軍北山南流入会。この川上有効人、往来の人生中札藩。おここあがた主桃祖代、新た、占い問い。宇治ゆう土雲大山田女、鞘山殿女に女子運、取り下げ田村の土、作人形馬型祭子この神、必ず祐王は。太公原則、随その字、祭りこの神。神この祭り、水王はの。おここ、大新た運。 これ不妙絶実賢女、恋賢女よくため、国名、元曰く賢女軍、今井さ、家軍のまりなり。非全国風時、佐賀軍より一部抜粋、佐賀市第一巻また別の者が言うには、東軍の西部に坂川という川があり、燃料が降り、北方の山から南方の海へ流れ出ていた。その川上には、荒ぶる神がいて、多くの人々が亡くなっていた。 これを沈めるため、あがた主の祖の太公殿は占いを問う。土雲の大山田女、京山田女という二人の賢女によれば、下田の村の土で人形や馬形を作り、神を祀れば沈まるでしょうという。太公殿がその通りにすると反乱が沈まったため、賢女らを称え、賢女を国の名にしようと言った。以来、この地は賢女軍となり、 後に名まって、佐賀軍に転じたとする。この他にも、古事に由来する説がいくつがあるが、いずれも、不確かであるという。一方、近代地名学の観点からは、例えば、久米国竹は、佐賀は、坂の儀であるとし、軍賀の推定所在地の近くに川上川があり坂があることから、ここから来ているのではないかという説を述べている。また、古代地名語源辞典では、 日本各地の、坂、坂地名の語源として、傾斜地を指す、坂説のほか、坂と濁るものは、砂丘地を指す、巣どころの天下説が挙げられている。なお、道所別項、坂と、坂人、坂部、坂井のいずれも古島に、坂を持つ地名の語源を参照すると、坂のほか、長汐作用などで、水が逆流する井の、逆、国や軍などの境界に近い里を指す。 堺などの坂音が派生したものだろうと記されている。非全国風土器では、強離性の下で、スケカ軍は6強、19里とあるが、里や里の名は登場しない。和名称では同じく6強都市合名も記している。演技式新名帳に記される軍内の式会社。 1>, 1、北川福村2、東川福村3、2北村4、中川福村5、大拓馬村6、南川添村7、西川福村8、本庄村9、東岡村10、西岡村11、加瀬村12、久保田村13、上野村14、古瀬村15、鍋島村16、兵庫村17、高木瀬村18、春ス村19、金龍村20、 久保泉村21、川上村22、小関村23、松梅村。ありがとうございます。